なんやろう。うわうわうわ釣りたい。釣り上げたい。よっ。来ました。今当たりが分かりました。青。
ろう。うわうわうわ見たい。見たい。でかい。うわうわですね。なんか上がってきたぞ。ああ。なんかすげえ。何？え？何？でかっ。タイじゃないですか。うわ。はいよ。重っ。一本折れて、一本は切れて、一本切れて、一本切れて、一本折れて、最後の一本で上がってきた。うわ。でかっ。